まいちゃんがお皿洗いしてます。まいちゃんお皿洗いしてんの？お皿洗いしてんの？ゴシゴシしてんの？お水ジャージャーした？お水ジャージャー。お水ジャージャーして。ゴシゴシすんの？まいちゃんがおままごとセットで遊んでます。お片付け上手ね、まいちゃん。お片付け上手です。直してんの。もうゴシゴシした？お水ジャージャーってして。まいちゃんがおままごとしてました。